こんばんは、ドクター熱血です。グループバトルいきましょう。シリーグ2、ありがとうございます。安定の100個。マジでこれ助かる。今回は、最初からナイトメア解放されてますね。隊長キラー、青。ミプレンって。前回はこんな感じでやってたみたいですね。あー、ネリエルもそうなのね。んで、今回は、キャンディスさんです。リセットした方がいいな。キャンディスで、キャンディスの火力を上げるために、グレミーのクインシーの強攻撃ダメージ 20% アップと、クインシーが敵状態上時 30% アップ、これを活用すると。でかつ、無月のチンパーティー効果、麻痺だからグレミーもありなんじゃね。グレミーのこの強攻撃も普通に使ってっていいんじゃないかな。あ、これ後にすっか。で、あ、強っ。なぜ混乱、あー、なるほど、他のところで使ったんか。これは誰か？ああ、いいじゃん。え、めっちゃ良くない？キャンディスの火力を上げるのは多分グレミーくらいしかいないと思うんだよね。ここはこれでよし、これでよし。ボナービを麻痺時に変更。いや、体力最大時か。体力最大時に変更して、グレミーさんは今、侵食時。なんで新食事？ああ、なるほど。いいじゃん、麻痺時で。んで、キャンディス。違った、こっちか。体力最大と麻痺時、はい、これでいいんじゃないでしょうか。そして、隊長キラーなんでミサンガしかない。こうじゃないですかね。で、これはこんな感じでいいでしょう。これはこんな感じで、まあ足しになるんじゃないっていうか、あまりにも火力が高いんで、普通だったら別に必要ないんじゃんって思うとこだけど、火力が上がる気がする。底上げになる気がする。
こんな感じでいかがでしょう。一回あ、でもこれずらしちゃったらあれか。とりあえずもうナイトメアで一回これでいくか。いきます。手柄は私のもんだ。予定通りあれですね、もう超絶ばらけてますね。どうなんすかね、全然わからん。33秒664、これは単純にキャンディスの火力上げればもっと伸びると思うな。まだ周りがやってないから比較ができん。いや、僕事前にね、生放送とか他のとこでもどこで行ったかな、バンビちゃんが使いづらいように、バンビちゃんの強鬼がめちゃくちゃ当てづらいようにするために敵がめちゃくちゃばらけるはずですというふうに予想したんですよね。予想通りのばらけっぷりですね。ひどいね。いやー、これレベル間にしたら伸びんだろうなー。どうしよっかなー。じゃあ出す感じですね。僕に何個ありますか。0個血は0個。やっぱサブに通常枠入れとく方がいいと思うね。どこで協賛当てるかとか、これにちょっとまだ要確認ですね。開幕協賛かな。この場所になってちょっと寄せて強に、あと頑張ってもらう。でまた真ん中で強3強1強2、ここで必殺。あー、ザコが残ってる。しかねー、ザコが残るかどうかだな。そしてもうすでにカクカクしやでした。編成は間違ってないと思うんだよな。どこだろうな。手柄は私のもんだ。よくできてたぞ。あえてもうババッと打っちゃうタイプ。これもう、すげえカクカクする。やべえ。あー動かねえ。ちょっとやばい。そこで死んでろ。
あんま冷やしますよ。ダメだこれ。端末を冷やして一旦挟みます。動けない時間ですさ。お待ちください。ちょっと待てないんで冷やしながら、前回限界討伐クエストでファンの音がなんか、まあ、雑音がうるさいということなんで、ちょっと僕離れ目で撮影します。また帰ってません。よっしゃ行こう。手柄は私のもんだ。でここで集めて今日に今日いやどうよどうよどうよ。いいんじゃない？悪くないんじゃない？強3、強1、強2をここで発動しちゃう。で必殺、強1で後ろの雑魚も意識して。ここで強3。あ、ダメだね。1回目の方が早い。なぜ最初33秒だったんだろうか。これ極意ぶっ込むかな。手柄は私のもんだ。間違えて強に打ってる。ほら、ここで強酸打っちゃったらどうなっちゃうんだ。あーひどい。あーもう答えがわからん。そして端末を冷やしてても全然ダメだ。iPhone13 ミニなんですけども、使って32ヶ月とかなんですね。いやもう変えなきゃダメかな。どうしたらいい？わからん。答えが手柄は私のもんだ。最初強3でいいと思うんだよ。あ、いや強2っすか。どっち打ってんの？なんか反対に強に打ったか。あーちょっとは縮まった気がするんだけどな。強に開幕強にいいかもしれん。ラスト1回にしましょう。なんとなくだけど開幕強2かな。強2強1強2強3でもいいかな。あーいいかもいいかも。でこれ強3たまんじゃない。
ょこっと足んない。ちょっとグルメと相談します。結局初回が一番早いやんけ。どういうこっちゃ。出す以降またやるかもしれませんけども、まあ、僕の頭ではこんなんがいいんじゃないかなと思うんですけどね。ちょっとまた検討していきたいと思います。あとまあ録画せずにやった方が僕的には楽なんで、それでやってみたいと思います。また明日撮るかもしれないけど、今回はここまでです。以上ドクターネックでした。お疲れ様でした。